どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ゆうこれです。今日の動画の本編に入る前にまずこれを見てほしいんだけど、式神使いとあやかしモンスター登場記念ツイッターいいねキャンペーン開催決定です。でですね、発売日がこれね、バイス・ジュバレスとのコラボのね、あのカードが5月19日発売なんだけど、それを記念してこちら5万1900いいねでなんと登場記念星7確定式神使いとあやかしガチャ1回全ユーザープレゼント。え、これめちゃくちゃ神なんだけど、何この、え、昨日ちょっと炎上した後ここまで神上になってくれることある？いや、これは神だろ、マジで。でかすぎん？え、待って、でかすぎん？だってさ、今この動画見てるみんなさ、パズドラにログインすれば聖な、御影、竜明、灯火のどれかもらえるんだよ。まあ竜明はちょっと、まあでも竜明も色違い進化決定してるし、何より聖な、御影なんてね、もはや強リーダーですからね、間違いなく。玄関強ので、灯火に関しても性能めちゃくちゃ面白くて使えそうなキャラで、なんならあとは新キャラ2体が出る可能性もあるんですよ。やばくない？なんなら新キャラ2体引いたやつなんでさ、もう祭りじゃん、はっきり言って。これに、全ユーザーにね、配布してくれるということで、ぜひ皆さん、ツイッターいいねキャンペーンね、チェックしてみてください。まあ、大体30分くらいでもう 1.5 倍いいねぐらいはあったんで、まあ、大丈夫だと思いますが、よかったら皆さんね、この後ツイッターちょっと開いてね、この動画見終わった後にでもいいんでね、ちらっとやっといてください。はい。で、今回はですね、式神使いとあやかしイベントについては、パート1ですでに解説しておりますので、今日はパート2ということで、既存キャラ能力調整の方をチェックしていければなと思います。まず大前提として、こちらのキャラはもう5月11日中には実装されます。セナとね、性能発表この前ね、もうされていたと思いますが、これがもう実装されるということで見ていきましょう。まずはセナからバインドスキビオン封印になります。変身後バインド指2つ封印無効化7強8個持ちになります。でステマ上がっていて、スキル指が2倍、自分の攻撃が5倍、ロック解除に火水回復を3個ずつ生成が2ターンって感じです。リーダースキルは HP と回復 2.2倍、攻撃11倍、火の水の同時攻撃でダメージを半減、攻撃力が3倍4コマ加算です。はい。でまあ、セイナは新キャラとの相性が多分めちゃくちゃいいので、使う際は新キャラと使うかなと思います。今日はね、我慢してください。明日ぐらいにセイナの動画上がると思います。かなり強いブルに入ると思うんで、これも最近の火の無効貫通関係のことも踏まえると相当強いリーダーになってるかなと思います。さあ、続きましてセイナ武器です。なんやこれ、強すぎやろ。ドラゴンタイプ、ドラゴンキラースキブ、ヒドロ強4つ、チーム HP2 つ、攻撃強化です。武器としてあまりにも強い。スキルは6ターン火と水の攻撃力が5倍、6ターン回復指が2倍が10ターンって感じになってます。それこそ、なんだろう、オーディン武器とかさ、あったじゃん。ドラゴンキラーチーム HP 足すの。もうそれに加えてスキブとヒドロ強ついてるからね。もうバカ強いです、こんな。もうぶっ壊れです、マジで。セナ武器もう一個、ストーリーの方かな。バインド、火コンボ強化、水コンボ強化、悪魔キラー、操作負荷、暗闇プラス、攻撃強化。これ何を言ってるんですか？本当に言ってます？過去必須です、こんな。何これ。は？バインド、暗闇、操作負荷、悪魔キラー、火コンボ強化、水コンボ強化。今すぐに取ってください。チートです、こんな。は？強すぎだけど、セイナ。最強っす、こんな。意味わからん。ほんまに意味がわからん。強すぎ。スキルも 80% 軽減になっててめっちゃいいし。ね。到達、スキル4、火コンボ強化2つ、十字3つになってます。てか、強すぎ、セイナ武器。セイナやばいっす、これ。セイナぶっ壊れです、マジで。間違いなく。で、クガネです。バインド指、暗闇10強2つ、無効感2つ、水裂強化2つになってます。まあそうですね、水裂強化が1個分消えた代わりに、10強が1個増えて火力が上がってるって感じになります。はい。クガネ武器、バランスタイプ追加、無効感、お邪魔2つ、毒2つ、スキルブーストです。スキルは3ターンダブル吸収無効、ロック解除、水と回復に食事変化が20ターンです。スキルは変わらずですが、スキルが1個増えました。いいですね。で、この武器が、チーム HP、枝豆、十字 HP 強化になってます。なんだこれ、リュウンサイの武器かな、わかんない。リュウンサイです。バインド、スキブプラス、水コンボ強化2つ、火コンボ強化2つ、7強4つに浮遊がつきました。リーダースキルは指5秒固定は変わらず、 HP2 倍、火の攻撃20倍、火水でダメージ半減、攻撃2倍、3項目差になってます。軽く上がりましたね。で、スキブ4つ、水コンボ強化2つ、十字3つになりましたって感じです。はい。どうかは多分変わらずかな。普通にこの前発表された通りの強化が入ると思います。はい。まあ、激減回復3倍リーダーでね、すごく面白そうですね。夜行武器、透過武器です。神キラー、スキブ、ヒドロ強4つ、チーム HP、LG、攻撃強化で、スキルは3ターン遅延、4ターン無効貫通が15ターンって感じになってます。はい。まず4ターン無効貫通武器になってるし、あとまあチーム HP、LG が増えてますね。いい。で、武器はスキブ4つ、気候も強化2つ、十字3つです。有名ワンチャン強化ないですか？ダメですか？残念。
ワンチャン流明強化期待したんだけどな。まあ仕方ないっすね。リーダースキルも変わってないっすね。残念。流明武器、悪魔キラー、ギブ、怒りドル強4つ、チーム HP2 つ、攻撃強化持ちです。なんかお前らさ、バカ強くね？マジでこれ。なんこれ。普通にチーム HP2 個増えるのやべえぞこれ。HP2 個漏れて悪魔キラー、スキブに光努力4つでしょ。強すぎだろ普通に。超強くなってます。あ、真っ白！何？覚醒は変わらず、スキルが HP が1になる1ターン、自分の攻撃力が5倍になかったのか。で、ランダムで、五属性プラス回復三骨生成が1ターンです。まあ、リーダースキルは半減半減なんですね。懐かないけど、まあ、真っ白ちょっと強くなりましたね。はい。で、真っ白、武器。封印2つ、指延長2つ、4色攻撃、チーム HP 攻撃強化で HP1 になるが、受けるダメージ激減、ダメージ無効が5ターンって感じで、水圧はスキビ4つ、光コンボ強化2つ、十字3つになってます。もろ、なんかマジで強いね、本当に全部が全部。イカゲはまあ、強化入んないでしょう。そうですね、入るわけがないですね。もうだって、この前発表されてるんで、クソ強いから。入ってますから、ね、入ってますから、ね、強化は。なんて言うんだろう。昨日発表された強化からさらには入んないよねって話であって、もちろん強化入ってますからね、これ。見かけはめっちゃ強くなってます。 78% 軽減になって浮遊ついて7強6個に木管もついてますし、もう見かけバカ強いっす。武器はマシンキラー、攻撃キラー、スキブ、闇ドルキを打つ、チーム HP 攻撃強化、バケモンやないかい。武器はこいつはスキブ4、闇コンボ強化2つ、十字3つって感じです。で、まあここまで、まあ、火水木光に話してきましたが、なんと無属性に、そういやこいつら全員無属性だったね。めちゃくちゃ無属性にいっぱいいたんで、ラスト無属性も話していきましょう。まずは空間からです。超つなげしが増えてちょっと強くなりました。これこれで見る、はい、こんな感じで超つなげしが増えて7強がまとまりました。で、超つなげしが増えました。単純に火力上がって、でスキルは激減、防御ゼロ、戦闘力になってます。リーダースキル激減になってますが、そんな使うことはなさそうですね、別に。うん、ただまあ7強超つなげしになったんで火力上がったかなって感じです。で、空間進化後7強がまとまって、悪魔キラー、悪魔キラーで、スキブが2個増えました。いいね。で、超覚醒スキブあるのでスキブ8個持ち運用できるようになりました。悪魔タイプに対しては火力もかなり高いかなって感じです。武器、回復キラー、機動力を6個、バインドチーム HP、HP コインになってます。強くなりすぎやろ。で、大きい進化前です。スキブプラス枝豆、封印、指、毒耐性プラス10強2つ、回復キラー2つになってます。スキルは火の攻撃が、ごめんなさい、自分の攻撃が10倍、6解除、火、個性性が1ターンになってます。リーダースキルも強化入ってます。小学生10強増えて10強3つ、回復キラー2つになりましたね。同じく進化後も10強3つ、神キラー2つになっていて、軽く出せるようになってます。はい、やばいなこれ。で、スキルは1ターン自分の攻撃10倍、6解除、火、1個生成が1ターンって感じになってます。10強3つ、神キラー2つ、やばいね。武器、バインド、暗闇2つ、ヒドロ強プラス、闇ドロ強プラス、無効感攻撃強化です。はい、という感じになってます。続きまして薄いですね。スキブプラス枝豆、封印、指、暗闇プラス、無効感2つ、10強体力キラーです。で、体力キラー1個消えて、その分攻撃力が5倍上がってます。はい。で、スキルは消せない場合の覚醒無効、全回復、ごめんなさい、5ターン回復、4ターン水目覚めが3ターンです。まあ全回復はないか、強すぎるか。ただまあ超覚醒浮遊ついたんで火力ぶち上がってて、普通に火力枠でも使えそう。薄い進化後です。スキブ4、封印、指、お邪魔プラス、無効感2つに10強にドラゴンキラーって感じになってます。はい。で、攻撃力も上がっていて、そうですね。で、スキルが消せない場合の覚醒無効、5ターン回復、4ターン水目覚めが3ターンです。で、同じくこれも浮遊ついてるんですけど、10強無効感、無効感ドラゴンキラー浮遊なんで、火力バカ高いんですよね、これ。普通に奥超攻略とかに置いて、アワリン武器とかつけたら超強そうだけど、ナツルとかに入れれそうじゃない？かなり強そう。まあ、ね。あ、でも、奥超5ターン以上の覚醒無効あるもんな、ラマモアとか。まあ、そこがデメリットになっちゃうか。まあ、でも普通に5ターン以下のダンジョンだったらバカ強そうですね、これ。浮遊だ、あるし。で、武器はチーム HP3 つ、毒2つ、指延長プラス、回復強化持ちです。指延長プラス増えました。いいね。ジェラナキ、L 字が1個から4つになって、バランスキラーはそのままだから、L 字が1個から4つになりましたね、覚醒は。で、リーダースキルマット強化されてます。小学生10強増えてます。L 字4つになるのやばくね。普通に。で、バランスキラー1個消えた分は攻撃力5倍上がってますからね。バケモン。で、知らなき進化後です。 L 字が1個から4つになって、マシンキラー2個持ちになってます。そもそもこいつらじゃん、火力めっちゃ高くね、これ。普通にブレス放題とかでもワンチャン使えそうだけど、限界突破後パラメータ調整入ってるでしょ。普通にバカ強そうじゃない？なんか L 字4つマシンキラー2個ってさ、これなんかなん、裏修羅周回めっちゃ強くない？ L 字4つで道中抜いてってマシンキラー刺してボスとか倒すみたいな、いろんな使い道ありそう。なんか裏修羅周回とかでも使えそうな感じはあるよね。で、武器です。 L 字2つ、操作負荷、光泥強プラス、指延長プラス、攻撃強化って感じになってます。はい。で、
マチガネです。スキブプラス枝豆封印7強4つ、神キラー2つにドラゴンキラー2つです。いいっすね、7強4つになってますね。スキル6解除が増えて火光15つ、火光15つ生成が10ターンです。で、マチガネ、こっち進化後ですね、スキブ4、チーム HP2 つ、封印無効感三つ雲耐性、チーム HP2 個増えました。小学生冬増えてます。武器お邪魔3つ、チーム HP2 つ、チーム回復 HP 強化って感じになってます。ただしスキブ3、封印枝豆2つ、チーム HP7 強6個になってます。小学生7強つけれるのか。スキルは1ターン水の攻撃8倍、6解除、右端2列を水平成が8ターンです。ただし進化後も同じくスキル強化相手で無効感2つ7強プラス、小学生7強プラスになってます。ただし武器封印2つ、水泥強4つ、枝豆バインド回復強化です。まあなんかじゃあどうでもいいか。まあなんか、はい、まあ、10強増えました。小学生10強増えました。こっちも10強増えましたね。終わりですかね。もういいでしょう。嫌いなんでな、こちら。あ、まあ、武器も、雲チーム回復3つ、追い打ち増えました。はい。はい、フラッグです。スキブ6、枝豆封印指、チーム HP、LG4 つです。小学生10強増えて軽く上がってます。スキル6解除、左足を回復に生成、右足を闇に変化。1ターン変成が7ターンって感じになってます。強化もらえてます。はい、6解除生成が出ましたね。同じくこっちも小学生10強増えて軽く出しやすくなってるって感じでした。武器は創作界 LG アミドル強4つ、ヒドル強プラス HP 強化です。という感じでした。はい、ということで今回ですね、式神使いとかアイカシビンドについて既存キャラ強化全部話す動画でした。まあこの後ね、既存キャラ強いキャラどんどん使ってみる動画出していこうと思うんでよろしくお願いします。じゃあ今回の動画終わりになります。チャンネル登録、高評価ぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。